またね、この知らないおじさんに言われました。お前 YouTuber ですよねって言われて、もういやそうですね、 YouTube やらさせていただいております、本当にありがたいことですって言って、なら、お前月収いくらもらってるんですかねって聞かれて、言うわけあるか、言うわけあるか、親も妹も親友も私がいくら稼いでるか知らないんですよ、好き。それを見ず知らずのほんまに誰ですかっておじさんに言うわけあるか、みんなもそういう経験ない、全く知らないおじさんに、お前月いくら稼いでんのいくらとか、いやいや教えるわけあるか。はい、というわけで本日はこちら、タラーン、シーンでね、またバカみたいに買いましたよ、50点ぐらい買ったと思いますので、そちらを皆さんに紹介していきたいと思います。シーンさん、本当に何回も何回も逃げることなく案件のお話くださってありがとうございます。うん、もう本当に感謝しております。ユゴンさんね、そろそろあのシーンの案件はいかがですかって、やらないよって言ってます。なんでかっていうと、何度も言っておりますが、くっさいとか、なんなのこれとか言えなくなるからです。なので今回もちゃんと自腹で買っておりますのでね、皆さんね、そんなもの買ってどうするんですかってよく言われるんですよ。ヨゴンちゃん、いらないよね、よく考えてもらえることできますかって言われるんですけどね、うん、あの案件のお金いただいてるから適当に買ってるとかじゃなくて、私はマジでいいなこれと思って自腹で買っておりますので、シーさん本当にいつもありがとうございます、案件のお話くださって。でもあの一生やることはないのでお願いします。それではね、開封していきたいと思います。レッチンゴー。みんなさ、この段ボールの大きさ伝わってないかもしれないけど、めちゃくちゃでかいし、めちゃくちゃ重いです。今回オクラ、オクラステックス、このような感じです。説明こちら、タラーン。わかります、わかります、人が何を買っているかね、気になることはわかりますけど、このようなこと NG ですから。じゃーん、何の変哲もないパジャマを買いました、グレーの。これ可愛くない、シンプルで。私にしたらすごいシンプルなパジャマを買ったなと思うんですけれども、だから、ね、本当にごめんなさい、正直に言うけど、男の子が泊まりに来た時、友達にしてもそうなんですよ。友達、いやいやいや、お付き合いしていない男性を家に泊めるなんてことはあります。たまにね、たまにありますよ、そりゃ。ヒヨも23歳ですからね、みんなヒヨのことただの豚豆だと思ってるかもしれないけどね、そういうこともあります。そういうの言っても言っといて、友達がお泊まりに来てくれた時に貸すパジャマがなくって、もうその女にしろ男にしろどっちでもだね、なんかこんなパジャマはあんまり貸せないというか、うん、なんか他のありますかねとか言われることが多くって、うっとうしいなと思ったのでシンプルなやつ買いました。これ私も着ようと思ったんだけど、はい、ということでね、お前たちが泊まりに来た時も貸してあげます、このパジャマ。はい、次、やばい小物がたくさんですよ。なんかこうチロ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 紹介していきますね。はい、説明、タラーン、こちらかわいいカラフルな、見てー、ストラックアウト一生懸命やっていたんですよ、どうしてもビンゴは取りたくて。さ、そこのストラックアウトが 1,2,3,4,5,6,7,8,4,4,10 16マスあって、基本的にはさ9マスでしょ、でも16マスもあって、しかも8と12が壊れていたんですね。だからビンゴはね、果てしなく無理に等しいってことだったんだけど、諦められなくてずっとやったら詰めなくなりました。はーい、なのでヒョウマメはストラックアウトして、お金と自尊心と爪をなくしましたね。もう楽しかったから OK で、でその後さ、バッティングしたわけ、一生懸命振りかぶって、結構いい球飛んでたの、ホームランできるかもしれないって飛んでて、めちゃくちゃいいじゃんのでタタラータタラーって思ってたら、左指、ここ人差し指はめっちゃ痛くて、痛っぇと思ってたけど、確認する暇ないじゃん。結構カンパスのボールボンボン飛んでくるからさ、いや、ありがたい、スパルタだなーと思ったら打ってて、タタラータタラータって、もう我慢できないぐらい痛かったから、パッて指見たら、すっごいさ、小さい、あの、鋭利な星が2個ついてるリンゴを持ってるんだけど、それが指にぐっさーっと刺さって血が垂れてたの。だからですね、皆さん、バッティングセンターに行くときは、ほんまに気をつけてください。指とかね、お金もなくなるし、流血したりとかしますから、指痛めたり。はい、そのようなことです。じゃーん、ちょっとあの、商品紹介に戻るんですけれども、じゃあ、カラフルなハートのクリップがたくさん入ったやつ、買いました。これ、お前使い道ねえじゃろ、ばあさんなんだからと思うかもしれません。学生じゃない、お前のようなばあさん使う日もありますかと思うかもしれない。あるんですね、あるから買ってんだって話で。私、あの、税理士さんがいらっしゃるんですよ。もちろんのことっていうか、まあ、
税理士さんいらっしゃって、その方に 毎月いろんな資料をお渡ししないといけなくて、その時にクリップがあったら便利だなと思って、毎回ファイル使ってるんだけどさ、ファイルよりクリップの方がいいなって、安く送れるし、小さくまとめた方がさ、安く送れるじゃん。この間郵便局の人と話し合って、これ一番安く送れるのはどれですかね。いやー、それったらこれなんですね、これこれ、この隙間通ったらこれで送れるんすよって言ったら、通らなくて、ちょっと高くなっちゃって、できるだけ安く送りたいなと思って買いました。ね、私仕事用のデスクがあるんですよ。私こっち側をね、あのバックにして撮影してたことがあったから、ここにデスクがあるの知ってる方がもしかしていらっしゃるかもしれないですけど、このデスクの上をちょっと可愛くしようと思って、文房具を結構いっぱい買ったので、今から文房具がたくさん出てくると思います。ほんでお次にこちら、ちょっとね、これあともう一足買ってるんで、あと、あ、あった、こちらです。じゃあだーん、ペンとかのセットを3色買いました。青、紫、あとこちらなんかベージュのやつ、いろいろなセットが入ったやつを買いました。これとこれはね、妹に買いました。一番下と次女、お揃いで買おうかなと思って、お揃いで買ってみた。表面はこの青にしました。かわいくない？あ、違うわ、一番下はこれじゃなくてこっちがいいんですけどって言ってたから、表面はこれになりました。結構あんまり気に入ってないですけど、まあ、気に入ってないというか表面っぽくないなと思ったんだけど、まあ全然可愛いからいいやってさ、妹たちは学校で使うわけじゃん。なんかあんま気に入ったのを持たせた方がいいよねって。私は家でしか使わないので、別に何でも使えりゃいいやっていうことで、ボールペン、ボールペン、ボールペン、マーカー、ボールペン、ボールペンの数すごいな。これどうせ全部黒じゃろ。そんなにいりませんけどねって話なんですけれども、はい、まあボールペン使う機会もありますよ。郵便局にサイン書く時ぐらいですが、はい、デスクを可愛くしようと。でもさ、この色しちゃった他のやつはなんか色に合わないんだけど、まあいいです、気に入ってます。はい、あと1本入っとった。これはね、もしかしたらシャーペンかもしれません。ボールペンです。はい、本ならお次にこちら、これね、あ、こちらでーす。じゃらーん、これね、靴擦れ用の絆創膏みたいなの売ってて、私いつも傷パワーパッドのね、靴擦れ用のやつを買ってるんです。あ、高いっすよ、マジ高くて、コンビ見て、こんなにいっぱい入ってる。何回靴擦れしても OK ですからっていう感じで、靴擦れした人は私の家にこれもらいに来てくださいって話なんですけど、もう私はみんなタコ、耳にタコができるか言ってるんだけど、私はもうブーツしか履かない、基本的に。マーチンのブーツか、その辺のブーツ履いてるんですけど、もうね、靴擦れパーティーで、ちょっと一回見てほしい、ここ、見える？ここら辺とか、見えるし、跡になってるの。もうね、すごいんですよ、靴擦れする頻度が。その度、高いキズパーパッド買ってられないなーってことで、こちら、購入しました。安かったし、なんかいっぱい入ってるし、なんか防水っぽかったので、いいなーっていうことでな。はい、お次に、こちらー、じゃらー、すげえ、めっちゃしっかりしてる、重いし。じゃーん、スリッパを買いました。これはさ、あれさ、風呂場にスリッパ置いてなくって、風呂場にブラシとかそういうの置くのあんまり好きじゃないんですよね。うん、だからブラシも置いていないんですけど、で、スリッパを自分家のお風呂に置いたことがなくて、風呂場に毎回足濡れて本当迷惑だなってずっと思ったんですよ。なんでこんな毎回足濡れんのって考えた時に、スリッパがないからですっていうことに気がついたんですね。なので、こちらのスリッパを買いました。このスリッパ置きもね、買ったので後で出てくるかなと思うんですけど、かわいくない？うーん、かわいいですということで買いました。なんかちょっといいことなさすぎて、うん、ちょっと無理な話伸ばしちゃいました。お前かわいいよ、お前のような足が大好きですよ。うん、はい、ありがとうございます。はい、お次にこちら、たらー、またね、週末来て、ちょっと、腕が短いってこと？また怪我すりゃいいんか、全身血だらけでや。はい、こちらのつけまつげ、じゃーん、2種類買いました。もう本当にね、つけまつげっていうのは使ってみないとよしあし判断できない。うん、だからね、今どうこうっていうのはこう言えないんですけれども、フィルムが透明なやつしか私は使えないっていうか、上手に扱えないので、とりあえずフィルムが透明なやつ探して、それを買いました。柔らかいかどうか、フィルムの部分が、ちょっと取ってみます。あ、すごい柔らかい。これめちゃくちゃ扱いやすいですね。ただね、私こういうなんか極端にこうちょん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 ってところどころ長いやつ使ったことないんで、うん、まあ、初めての試みなんですけども、よかったらまた紹介します。本当に紹介するかわかんないんですけども。次にこちら、たらーん、これはメイクの筆入れです。メイクの筆入れ、なんていうっけ、ブラシ、メイクブラシ入れです。じゃん、これなんで買ったかっつーと、私ね、もう遠方に行くことがすごく増えまして、こんなひよまめですが、外部でのお仕事をね、結構いただけるようになったんですよ。その時に筆を毎回裸で持って
と言ってて、メイクポーチがめちゃくちゃ汚くなってるなっていうことに気がついたので、これに入れて持ち歩こうと思って買いました。こんな感じで、何入れるようなあれなのか知らないですけど、はい、これでね、メイクポーチを買いました。次にこちら、たーらー、見てくださいよー、ヨマのシールが大好きで、ガキマメの時からでね、シールがいっぱいこのようにセットになってるやつ、すごい量じゃない ?2、4、6、ハート、2、4、6、ハート、20種類も、本当に20種類も入ってんのって感じなんだけど、じゃん、こんな感じで、なんかね、キラキラとマットのやつがあったんだけど、私はキラキラがいいと思ってキラキラにしました。いつ使うのって話なんですけど、私結構置き手紙とかすること多くってちょっと気持ち悪いですよね、わかります。だから置き手紙書くの好きなの。なんか小さい頃さ、親からなんか置き手紙とかあったらすっごい嬉しかった思い出があって、それはなんかもう私が嬉しいんだからみんな嬉しいじゃろっていうことでね、置き手紙結構することなんですけど、そういう時にシールが貼ったりだとか、手紙を書きたいのよ。うん、手紙書きたいってずっと言ってるけど、あれからね一回も書いてません、手紙。はい、なので、ね、手紙を書こうと思ってこちらシール買いました。あとデスクがなんかね可愛くなるんじゃないかなと思って買ってみたことです。次にこちら、たらーん、付箋。付箋もね、いっぱい出てくると思う。こういうのも置き手紙、なんかちょろっとした時にこれ食べてくださいよなとか、なんかその朝ごはん作ってこれ食べる中ですとかさ、そういう短いのにいちいちでかい置いてきメモとか使いたくないですから、このようなサイズいいなと思って買いました。付箋もちょっとまだいっぱい出てくると思う。次に、たらーん、これもシールですね。じゃん、めっちゃ分厚い。でもさ、私が買ったシール全部安かったんだよね。本当にこんなに入れてくれて大丈夫ってぐらい。すごっ、めっちゃ入ってる。いやー、これさ、私が小さい時にシールとかあったらマジで最高だったな。だってさ、夢タウンとかジャスコとかさ、その辺のスーパーマーケットみたいなところでめっちゃ高い金かけて買ってたんですから、このようなシール。だけどこういうこんなさ、何十個もあるようなやつが今100円とか200円で買えるんですよ。素晴らしいです。はい、お次にこちら、じゃーん、数々のね、あのメイク系 TikToker さんが、これいいですよ、数々の子は知らないけど、まあなんか 何名様が言ってらっしゃるのを見て、結構でかいね、結構大きめで、まあいいじゃんって感じなんですけど、まあ、メイクスポンジ買いました。最近さ、こう下地をなんて言うんだろう、手で塗るのに結構限界を感じてきて、下地もスポンジの方が綺麗になるんじゃないかなと思って買ってみました。あとね、リキッドファンデーションも最近買ったので、スポンジ買わなきゃっていうことで、はい、買ってみました。これ一番なんか人気っていうか有名だったのでね、これにしたんですけれども、私岩田エスクイート企画またやってて、一人で、うん、その氷品紹介しないとなと思ったら、届いて1週間と5日ぐらい経ってる、もうちょっと2週間、はい、今度紹介したできたらねしたいと思います。はい、ほんで次にこちら、たらーん、これはさっきのこのメイクブラシと同じ理由で買ったんですけれども、遠方に行く時にスポンジをね、このようにカチッと中に入れれるっていうやつ買いました。でもこのような形のスポンジ持ってないですね、今思えば。うん、持ってないです。これ買いましたから、ね、これをぐしゃぐしゃに入れてね、このようにガチッとやったらいいのではって。お客様困りますよ、そのようなことされたら。何やっとる中、これですか。はい、はい、というわけでこれ買いました。すみません、スポンジまだ買っておりました。はい、合計6個ですね。おいで、お次に、じゃん、これは何でしょう。これはつけまつげをここにガチッと挟んで、糊を塗ってこのままつけれるよっていうやつなんですよ。これめっちゃよくって、私はさ、まあ、基本的に全員つけまつげつけてる人は指かまあピンセットだと思うんですけれども、ピンセットで挟んでる時は糊を塗る時まつげがこうずれんのよ。どんだけガシッとつかんと思うんで、あんまりガシッとつかみすぎたら毛の流れが変わっちゃって、うん、まあよくないことになるんですね。でつける時もさ、なんかこう、なんていうの、一箇所ぐらいしか持てないから、なんかつけるのに時間かかるんだけどさ、こうやって挟んでしっかりホールドされてますから、このままブリブリブリってのり塗ってこのままガチッとつけれるっていう、めっちゃ画期的アイテムを見つけた。しかも私ピンセットしょっちゅうなくすんですけども、こんなでかい弱から歯みたいな、恐竜の歯みたいなやつはなくさないですと思って、いいじゃんと思って買いました。はい、今度次にこちら、じゃらーん、なんだか汚いけど可愛い、じゃん、ハートがついてるコンタクトケース買いました。私ね、みんな気づいてるか気づいてないか知りませんが、マジでカラコンつけないんですよ。
もう本当になんせ目が小さいので、コンタクトつけたら宇宙人みたいなんですよね。もうどんなにちっちゃいカラーなんてカラーとか BC とかそういうの直径ああいうのどんだけちっちゃいのつけてもちょっとなんか開かないですけど、使わせる気ってある。どんなにちっちゃいのつけてもあなくなるんですね、白目が。だからあんまりつけてないんですけれども、あのゆうかちゃんのカラコンが可愛すぎて、あのみんなつけててめっちゃ可愛いじゃんと思ってこの間ドンキで買ったんですね。だからあじゃーん、もうコンタクト入れに使おうと思って買いました。しかもさ、これ閉めたら自動的に蓋閉まるって、これさ本当に液漏れしない？大丈夫なんだろうね。液漏れしたら許さないことですから。だって学生の時とかさ、カラコン高いじゃないですか。なんでこんなに高いやってぐらいさ高く感じていたのに、両ももやっぱ学生の時とかさ、液漏れとかしたらカビカビになるじゃないですか。そのような経験両ももしたことあるから、液漏れしたら許しませんっていうことで、はい、こちらのつまらないじゃないか、こちらのね可愛いコンタクトケース買いました。可愛いよね、これで本当に液漏れしなかった、優秀っていう感じです。お次にこちら、タローン、じゃん、猫ちゃんのスリッパ。スリッパをね今回いっぱい買ったんですよ。いっぱいっていうかまあ 3,4 個かな、はい、買いました。スリッパをね今4個ぐらい持ってる。 4か5ぐらいあるんだけど、全部結構ボロボロになっちゃって、なんせひょまめワンちゃんドッグドゥル、このようなアシカさんがいますから、結構ね地面が汚れてることとかがあるんですよ。ちょっとアシカ関係ないかも、私のせいで汚れてるのかもわかんないけど、はい、そのようなことがあって、ちょスリッパが絶対必須というか絶対履きたいんですね、私は。で裏がね結構布生地のやつだったらすぐ汚れんすよ。なんか私はこういう結構なんていうのかな、シリコンじゃないけどね、なんていうんですかこれは、わかんないですけど、臭いやつとりあえずくっせっということで、この間さ私はこのくっせって言ってるやつをね TikTok に載せてくれてるピグドルがいて、本当に臭いんですかって疑った人がいたんですけどね、マジで臭いですよ。うん、嗅いだことない匂いしますから、石油みたいな。なんでこんな臭いって、これ合法って思うぐらい臭いですからね。はい、あの臭いかどうか疑ってる人はなんか買ってみてください、臭そうなやつ。はい、とりあえず1個目じゃん、こちらの著作権って大丈夫ですかって感じのね、ワンちゃんのスリッパを1つ買いました。これかわいいですよ。あとなんか仕事関係の人が家に来ることが増えて、この人たちにさ裸足であげないと、お前うちスリッパねえから靴下で上がるんですよとかあんま言えないじゃないですか。だからスリッパってなんかあった方がいいんかなーっていうことで、はい、スリッパ常に常備、はい、しております。2個目じゃーん、これ何ですか、また犬好きすぎやんと思われそうやけど、はい、こちらのワンちゃんのスリッパ可愛くない？しかも私結構厚底のスリッパが好きで、家の中でも身長を盛りたいんですよ、一人の時でも。なんかねあんまりちょっとそこがソールが薄い靴スリッパ好きじゃなくって、だからもうめっちゃちゃんとしてる、安かったんだけどな、素晴らしいですし、じゃん、じゃあのワンちゃんのスリッパ2つ目、ほいで3つ目にこちら、タラーン、羊さんのスリッパを買いました。バカデカビッグヘッドっていう感じなんですけれども、可愛くない？なんかね完全に冬のスリッパって感じだけど、スリッパってあんまり長持ちしないから、長持ちしないから、うん、消耗品だと思ってて、だからしかも冬が長いじゃん1年で見た時に、圧倒的になんか冬の間履ければ上等ですと思って、こちらの可愛いモフモフの靴下じゃねえ、何だっけこれ、スリッパ買いました。あともう一個あります。もうひよめちゃん本当にスリッパばっかり結構ですからと思ってるとこね悪いですけど、一番最初に紹介したね猫ちゃんのスリッパが残っておりますので、これ全部一番高いのでも1300とかが400、500ぐらいだった気がする。そんなに全部ね高くなかったし安かったです。なんかじゃーん、この猫ちゃんの前がモリッとしているあのスリッパ買いました。可愛くない？しかもちゃんとこうそこもねまあまああって普通のスリッパよりは可愛いなと思う。4個購入しました。はい、お次に何ですか、これ、あーこれですね、さっき噂してたお風呂場にねスリッパをかけるようなやつ買ったって言ってたと思うんですけど、これをなんか多分このシールをここにつけてお風呂場にぐしっとつけて、ここにスリッパをこう重ねるとか置くみたいなやつ、はい、これも買いました。今度次にこちら、なんだろう、ちょっと中見てみないと分かんない、開けます。はいじゃーん、ワンちゃんのね爪周りの毛をカットできるやつ買いました。じゃーん、すごい、うん、絶対怪我しないようにね、あの慎重に使おうと思ったら充電器も一緒に入ってた。じゃ
別の前の毛入ったらなんかやっぱり歩きにくいし怪我しちゃいけないなということで、はい、こちらの毛刈りみたいな刈り毛セットみたいなやつ買いました。ほんでお次にじゃらーん、これもまたクリップっすね。うん、あのデスク周りを可愛くしようと思ってハートのクリップ買いました。ほいで付箋、付箋っていうのはでかいか、ちょっとしたメモ書きみたいなやつが4個入ってるやつ買いました。すごいね、一体全体これどういう会社がやってんの、意味わかんない。こういう事業を始める方法してる人教えてください。どういうつもりでやってんのかなって、どういうつもりっていうかどういう仕組みでやってんのかなと思って、こんないっぱい入っててこんな可愛い柄で、すごくない、誰がやってんだろう。はい、ほんでお次にじゃん、こちらのメイクブラシ洗うやつですね。なんと私ね、メイクブラシをマジで洗ったことがないってぐらい洗ったことないです。多分最後に洗ったの4年前ぐらい。あのブラシ自体は定期的に変えてるんですけど、まあ、洗えるもんなら一回自分で洗った方がいいなと思って、このなんかさでかいやつは買いたくなかったんですよ。なんかこう自動のっていうか結構大きいやつがあったの、なんかプラスチックでできたでかいやつ、そういうのだから使わなくなるんだと思って場所取るし、これだったらさ水入れてなんかメイクブラシのなんか洗うやつ入れてさ、いやいやいやってやったらすぐできんじゃんって、しかも終わったらこのようにバッてやって隠してさ、このように隙間にめっちゃいいなと思ってこれ買いました。はい、お次に、でもねこれのせいですっごい段ボールがでかかったんだろうなって、私3段も買ったんだ。じゃーん、このように透明のなんか引き出しみたいなのがね重ねられるやつ3個買いました。これでデスクを可愛くしようと思ってね、はい、デスクにこうドーンと置いてメモ帳とかいっぱい入れようと思って買いました。なんかさ今回の購入者は毎回そうだよ、毎回ちゃんと自分が欲しいものを好き放題買ってるんだけど、本当になんかよそでやってくれないっていうぐらいさ、しようっていう自分が欲しいものを買いまくっていて、紹介する言葉がない、見つからないっていう感じでやっといます。これは何でしょう。あー、すいません、もう一個スリッパ買っとりましたわ。あらー、これひよもめをめっちゃ厚底の真っ白のモコモコふわふわのスリッパ買いました。これは申し訳ない、誰にも使わせません、お前たち。うん、だからね、これ履きたいですよとか、私もその白いふわふわがいいですよってなんて生意気なこと言わないように頼ます。はい、ホワイトお次に、これめっちゃ楽しみにしていたんですよって言いようとしたけど、すごい、こんなにさ細かく番号振られてる、12131111148とか見て、絵の具がさもうちゃんとセットになってて、筆と絵の具がこの番号順に塗ったら、この裏のこれあれでしょ、完成形の写真絵みたいな、これになるよってやつをね3個買いました。じゃーん、やっぱこういう芸術に触れてないと人間腐っちゃう、私だけですけどね、腐るっていうのはね、腐っちゃうわと思って、これとあとさっき見せたこれとこれ見つかりました。こっちは妹の、こっちが私の、一緒にやろうと思って3個買いました。これめっちゃ良くない、めちゃくちゃいいやーと思って、なんかさ TikTok で LINE ストーンみたいなストーンをカチャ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 ってやるやつあるじゃないですか、あれ本当にやってみたいなと思ってたんだけど、なんかもっと心惹かれるものあったんで、ちょっと大変だろうけど、色本当にこれ足りんだろうね、すーごい小さいけど、この色もえらいあるよ、塗らないかんとこ、まあ足りなかったら許しませんっていう話でね、こちらのセット3つ買いました。めっちゃ楽しみ。はい、お次にタラーン、なんかメイクブラシ入れみたいなやつ買っとるわ。買ったんだけどさっき、あー、はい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 、ちょっとじゃあこれね、メイクブラシ洗いみたいなのには変わりないんじゃがね、これここに筆を刺してこうやって干せんのよ、めっちゃいいなと。これさ洗うのはいいけど、これどうやって干すのと思ったの、思った矢先関連にこれが出てきて、めっちゃいいじゃんって、ここにブラシガガガガガガと刺して干せますっていうやつも買いました。でもさ、ここに洗うのあるってことはこれ一個でよかったですよねっていう苦笑展開なんですけれども、これもねちゃんと使うと思います。なんか目かゆい、これとこう近くでやってたらめっちゃ目かゆい、有害な物質って感じで危ないです。はい、お次にじゃーん、開けてみてくださいっていう感じのもの、なんだろう、すごい砂っぽい、どこから来たんですかこの荷物は、カッサカサで心配になります。あー、じゃーん、こちらのブラシ買いました。でもね、想像の3倍小さくてね、ちょっとびっくりしてるんだけど、ここに洗剤を入れると、なんとこのキャップを取ったら洗剤が入れられて
そのまま多分洗剤をこう出ながら洗えるってやつなんだよね。これ風呂場の掃除めっちゃいいなと思って買ったのよ。これ浴槽掃除しようと思って買ったので小さすぎるから風呂場の床洗いに使いますが、洗面台とかどこでもいいじゃん。めっちゃいいなって。洗剤をさ、シッシッシッしても流れていくじゃないですか、やっぱ泡でこうガーッと。それが嫌だなってずっと思ってて、これだったらさ、ずっとこのブラシとともに洗えるなと思ったので買いました。いや、もう本当に皆さんごめんなさい。もう何個も何個も文房具があるので、文房具多分これで終わりかなと思うので文房具終わらせます。はい、まず1個目、じゃーん、定規。この透明のね、何の変哲もないって言ったらあれですが、三角形の透明の定規を買いました。軽っ、すごい軽いです。うん、まあこちらのね定規と、これすごーい、テンション上がるんですけど、めっちゃかわいい。いろんな動物のじゃん付箋みたいなのがいっぱい入ってる。すごくない？ウサギ、おそらくニワトリ、豚大好き、豚小屋とか大好き、あとネズミ、カエル、猫、犬、羊。めっちゃ手かゆい、これ触ってたら。有害な物質です。めっちゃかゆい、気をつけてください。まあということでね、こちらのめっちゃ可愛い付箋がいっぱい入ったやつ買いました。なんか学生みたいな買い物してるな、ひよこめ、ほんとに。ほんで、じゃん、なんか余計なって言ったらあれですよね、なんかお心遣いありがとうございますって感じのシールが入ってるんですけど、こちらのメモパッドがいっぱいある。メモパッドってか、うん、それノート、はい、こちらも買いました。で、これは何ですかって話なんですね。さっき一生目にかかってこの商品買いましたっけと思ったんですけど、多分これもうメイクポーチですね。メイクポーチ入れ、メイクポーチをこの中に入れれるかって話なんですけど、メイクブラシ入れ、多分あれじゃ足りないなと思ったひよ豆が見かねてもう一個頼んだんだと思う。はい、こちらのメイクブラシ入れも買いました。おいでよ、次に。こういう入れ物はね、いい類なんすわな。このみんなに文句言わせないためのパジャマと、パジャマもう一個買ったのよ、そういえばひよ豆。すっごい同じような、いや、かわいいわ。じゃーん、高級感のあるパジャマ、とてもかわいい。黒のなんかベロワ生地みたいな、この襟のとこだけ素材が違って、ボタンが見て、これすーごいかわいい。私ね、部屋着は本当に普段着ないようなやつを着たいんですよ。私服は結構なんていうのかな、可愛い女の子らしい洋服みたいな絶対ではないけど、着ないので、まあ、部屋着ぐらいはこういう可愛いのをちょっと着たいなっていうことでね、買いに来るんですけど、しかもさ、これ見て、めっちゃ可愛い、レースになってる袖のところが、これ超いいじゃん。なんなの、もっと買えるって感じなんだけど、すごーい。好きな 男と泊まる時に着たいと思います。はい、お次にじゃじゃーん、こちら。おー、テニスのね、審判って結構めんどくさくて、座る、アドバンテージレシーバーとか言わないといけないですよ。あとインかアウト分かんない、あんなさ、素人ってか、これ、はい、買いました。このどうでもいいですよ。素人のさ、学生にね、審判させてよ。素人ってか、みんなバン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 、プロっちゃプロレス一生懸命スポーツやってますから。だけどよ、あんなさ、砂場のようわからんところ練習してとかさせられております。本当にありがとうございますね、いつも。砂場でさ、よう見えんわけよ、やっぱ線もね。なのにさ、インかアウトとかやらされて、で、たまに異議申し立ててくる学生とかいるんです。私も異議申し立てることあるけど、今のアウトですよねとか言って、そしたら副審が見に行かないといけないのよ。アウトだったかインだったか、もう分かるかって感じなわけ。さっきのどこにボールがいったか分かんないのに、何もないところにこうてて見に行って、アウトですとか言うわけ。あれさ、正直言ってね、テニスの副審やったことある子に聞くけど、あれが本当に分かったことある？その場に見に行って砂に残った跡とかでさ、確認するんだけども、砂に残った跡でもうアホみたいにあるわけよ。わかるわけないのにやってる。そんな茶番ですわ、あれ。うん。もうアウトしたらアウトですって話で。チャレンジとかあるのはいいよ、こうやって。はいはいはい。映像が残ったりとか、それいいですけどさ。そんなのもないのに、わざわざ砂の跡を確認しに行くっていう。わかるわけ、流れにっていう話です。はい、ちょっとね、申し訳ない。何が？って話なんですけど。もうね、何回同じもの買うのっていう。ことですね。このさ、リボンのめっちゃでかいバレッタを、なんとこれね、3回目ぐらいですね、買うの。なんでそんなに買ってるかっていうと、私ね、このカーテンのとこにカチッとこう、これをはめて寝ることがよくあるんですよ。なんか定位置決まってないから。ほんならもう丸胸にガブッとやられて、ぶっ壊れーとか、ケツで踏んでぶっ壊れなんてことがよくあって、これなんか実際私が思って、私が前持ったやつめっちゃでかかったの。それがいいと思って買ったら両方ちょっとちっちゃいなっていう。
まあ、感じなんですけど、家でバレッタしか使わないというぐらいにはバレッタが好き、私バレッタが好きということなので、はい、こちら2個買いました。はい、ホイレにじゃん、もう1個つけますよ、買ってました。どんだけ買うのって話したんだけど、私本当にあのお出かけするときはつけまつげなしで出れないっていうぐらいね、つけまつげ必需品なので、もう一個買っております。ほいんで、これはなんじゃろかいなっていうことなんですけど、あー多分コスメだ、ちょっと上げてみます。うわ、めっちゃちょっと、うわお、すごい、なんじゃこれ、あーとっても可愛いこの色合い。ここのパールの部分は何ですかって話ですが、なんかここに怪しいパールのなんか集団いるんですけど、これ一旦いいとして、じゃーん、なんていうのこれ、アイシャドウか、アイシャドウパレット買いました。めっちゃ可愛くない、捨て色なしって感じ。まぁ、ちょっとこのパールは捨てっていうか、これ何ですか、本当に何度でも言いますけど、やばい、食い抜いちゃった、アイシャドウ、やばいやばい、粘土遊びみたいになっちゃいますから。まぁ、というわけでね、こちらの最近結構ヌーディーヌーディーなメイクをすることが多くって、うん、とっても可愛いなと思ったので買いました。でもめちゃくちゃ臭いです。うん、はい、では次に、じゃーん、いや、なんですかそれって感じですよね、すいません。喋り方大丈夫だ、キモくない、なんで最後それって感じで、すいませんとか言ってやばい、ちょっと生意気な小豚でした、申し訳ない、一生懸命やらせていただきます。いやー、なんで猫の中にウサギが入ってんだろう、知らんけど、じゃーん、これは何でしょう、正解はカイロです。すごくない、いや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 、すごすぎじゃろ、しかもこれ充電式、電池とかじゃなくて充電式なんですよ、めっちゃいいじゃんと思って、これを、カイロ側に持っていくと、うん、一人暮らしでカイロ買ったんで使わないんだよね、そんなに、毎年毎年こんないるかよっていうさ、ウサギの一番高くなるやつあるじゃん、切り映えみたいなやつ、あれ買ってっけど、なくなりはしねえので、これでいいじゃんと思って買いました。まあ、ちょっと大きいんだけれども、まあアウター着るしね、どうせ冬はポッキーに入るじゃんと思って買いました。これいろんな色があったよ、だけど表面なんかピンクにした、でも中がこのような蛍光のウサギだということは知りませんでしたね、うん、まあでも可愛いから OK です。なんかさ、ポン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 行き過ぎよね、今日の購入しようかい、何今の、はい、あとなんか段ボールに入ってる、これもちょっと開けないとわからないので開けます。あー、はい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 、これもね、デスクの上に置こうと思って買ったやつです。じゃーん、このようにいっぱい区切られてて、なんかペン置いたりとかねって言おうと思ったんだけど、めっちゃ割れてて、うん、バッキバキに割れてやがる、見て、見えるみんな、思いっきり割れてんだけど、わかるかな、割れてます、うん、でも使えるから OK です。まあ、あのみんなはね、割れてたらちゃんとあの以上申し立ててくださいね、割れてるんだがって言ってほしいんですけど、私はなんか別にもう使えりゃいいやって感じで、もうこうやって結構です、こうペン入れたりとか、なんかメモ帳入れたりシールとかそういうの入れようと思って買いました。いろんなとこ割れてますね、これ冗談じゃないですって感じで、皆さんにお勧めしません、はい、でも4目は OK です、使えるはなんで OK、 はい、あと1個ね、めっちゃでかい段ボール、ちょっとなんか開けていきます。おお、なんでしょう、あー、はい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 、じゃん、こういうなんかゾウさん用の弁当箱みたいなやつ買いました。これはね、なんで買ったかっていうと、さっきのさ、税金の話なんだけど、税金関係でね、すごい資料をいただくし、保管しておかないといけないなんか書類みたいなめっちゃあるんですよ。それをなんか普通にファイルに入れたら心もとないなと思って、絶対保管しておきたいやつはこの中に入れようと思って、これを買いました。で、最後から2番目にシーグラム、シーグラムって化粧品でしょ、なんか買っている、あーじゃん、こういうカラーなコンシーラーみたいなやつ買いました。これね、ピグドルにひよこちゃんのクマがひどいならオレンジのやつ塗ったら結構いいですよって教えてもらって買ったものの、これ、ね、ローラメルシエかなんかのやつ買ったんだよな私、まあね、なんぼあってもいいですということで、はい、買いました。で、謎のこのフィルム、はい、何に使いますかっていう感じのフィルムが届きました。これね、今気づいたんやけど全部じゃねえな、これなんかさ、プリントができるような機械みたいなやつも買ってたんだよね、でも届いてないから、もう一回来るかもしれんな、これもしかしたら、それか私が頼めてないか、どっちかだしな、やばい、私今日口聞いた記憶ないんだけど、またそれやば、どないな髪型これ、かっこいい。まあ、というわけで
さあ、すっごい急ぎ足で紹介しちゃって何喋ったか覚えてない。大丈夫だったかな。なんか本当の意味の購入品紹介になってて不安なんですけど、ただのマジで購入品をダラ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 として紹介してる人みたいな、まあ、いやそういう人悪く言ったりつもりはないですよ。それが本当購入品紹介ですから、まあ、ちょっとね自信ないです今回の購入品紹介。なんか誰か電話かけてきてるんだけど誰だよ。今一回電話かけてこられてもそれをネットで検索してこれ何の番号か検索しないとかけ直せないっていうあれですから、知らない人と電話 NG なので、はいっていう話でした。皆さん本日も購入品ご使用いただきありがとうございます。うんでね、定期的にシーンは購入していきますよ。シーン好きなのでというわけでした。皆さんまた次の動画でお会いしましょう。アディオン。